社会人というか、まあ会社大変です、正直。まあね、普通に大変ですね。バイトの数倍大変、責任感あるから。仕事もめっちゃ失敗するんですよ。めっちゃ失敗する最初とかで、逆にね、あのめっちゃできるやついいんだよ、同期とかでも。で、あのね、比べないでほしい、絶対に。なんていうの、その同期はね、ただもね、あの読み込みが早いだけ、そう、読み込みが早いだけで、あなたも絶対できるんで、その同じ内容を。ただあの時間がかかってるだけ。絶対焦っちゃダメ。てか1年目の社会人に期待してねえから、会社なあ、ヤゴ。そうだよな、1年目の社員とか全然期待しねえよな、ヤゴ。どう、俺だってあの社会人1年目やばかったマジで、何もできなくて、まあ、あの一時期ニートだったんですけど、そうで急に会社入って、あのあれ働き始めたんだけどね、中途、あの新卒じゃないから、大学も出てないしバカだから、そう、急にあの会社の面接受けに行って受かって、あの始めた一社目があったんですけど、やばかったよ。だっていきなりパソコン渡されてさ、あのじゃあエクセルで何かしといてみたいな感じで、エクセルとか触ったことねえしみたいな。そう、で隣のあの優しいおばさんに教えてもらった。ガンマくん、これはねこういう風に使うのって、あ、そうですねって、うん、いろいろ教えてくれたおばちゃんが、横にいたおばちゃん、めっちゃ優しかった。俺初めての会社あれだったんだよな、あの飛び込み営業やってたわ、飛び込み営業。メンタル鍛えられたな。飛び込み営業大変だぞ。いや、あの時の恩はマジで忘れないな。エクセルの使い方とか、パソコンの使い方、それすら分かんないってやばくない？俺、挨拶しかできなかった。俺、こんにちは、伊崎ガンマでーす、名刺渡して、あの頑張って喋るしかできなかった。俺マジで何もできないから。いや、でも最初の飛び込み営業きつかったな、結構。全く数字上げられなかったし、でそこクビになった俺。同期がね、確かね、あの50人ぐらいいたんですけど、あの30人ぐらい一緒にクビになってたわ。一瞬でクビになった、あの数字主義だったんで、その会社。じゃあ、あのガマくん、あの今月までなんで、さよならーつ。なんだっけ、あのやばい会社ってわけじゃない、普通に感謝してるし、ね、今も採用してくれたし、全然やばい会社じゃないんだけど、まあ、そういう契約だから数字上げられないとダメですよっていう。あのね、会議室があって、こうなんていうのかな、こう会議室がなんていうかな、会議室こうあって、で、あのなんかこういっぱい同期たちが並んでって、こう並んでって、こう並ばされたんだけど、あの全員あの首っていう、こっから全員首、全員首です、首星って感じ、首でーすって。あの、え、これ一人ずつ入る意味ありますって感じなんだけど、全員首、やばくない？おもろかったわ、逆に。笑っちゃった俺。あの前に並んでた同期が、あのまあまず先に部屋入っていくのよ。で、部屋入って出てきたら、首でしたーみたいな感じ出てきて、まあそいつもあの頭おかしいんだけど、首でーすみたいな、って、首でしたーつって、あのハイタッチしてきて俺に、えっすーって。まあもう数字出てなかったら分かってたんだろうな、多分。数字出てなかったから。クエッシャーってこうやって、こんな感じでハイタッチしてきた俺に。でも本当になんか楽しい会社だったよ、マジで。数字主義の会社だったらしょうがないんだけど、全然めちゃくちゃ楽しかった。社会人としての基礎をなんかね、めちゃめちゃ、教えてくれたわ。